をいただいて本当に嬉しいです。ありがとうございます。さて続いてお送りします曲はと行く前に私たちの部活について少しだけ紹介させていただきます。私たちは3年生32名2年生32名1年生46名計110名で毎日楽しく活動しています。主な活動内容は本日のようにこの踊りながら演奏するダンス&プレイ略してと普通の吹奏楽部のように座って吹く座奏を並行して行っています。特にこのダンプレの活動は月に 5,6 回ほど年間約80公演ほどさせていただいています。ありがたいですね。ありがとうございます。さて私たちの紹介もさせていただいたところで、あ、時間が過ぎるのは本当に早いものでなんと続いてお送りする曲がラストとなってしまいました。最後にお送りします曲は今何時でおなじみサザンオールスターズの勝手にシンドバッドです。この曲は1978年に発売された曲で CM などにも使われた有名な一曲です。次々と移り変わるフォーメーション、そして元気いっぱいのシャウトにご注目ください。それではどうぞ勝手にシンドバッド。
彼の娘が生まれたことへの喜びと祝福を歌ったものです。ボーカルは我が部の歌姫こと3年トロンボーン福井真央でお送りします。最後になりましたが本日は本当にありがとうございました。それではどうぞ伊豆シューラブリー。